いろいろなものが値上がりになっています。特に食料品。どうしてもこれから私たちは無駄を省いていかなきゃいけないときに、冷蔵庫に住所を決めるということで、無駄を省いていくという今日はお話をしていきます。おはようございます。片付けで暮らしを軽くするヒントを75歳マダムミサがお届けします。合言葉はいつ片付けますか？今でしょう。今日は冷蔵庫、どうやって上手に使っていくのかというお話をします。もし急に人が来て、急に冷蔵庫を開けられたら大丈夫ですか？ごちょごちょになっていませんか？いろんなものを冷蔵庫を開けてから探していませんか？一番無駄になるのは冷蔵庫を開けている時間が、長いことによって電気代がかかってくるということなんですね。それを防ぐためには、どこに何があるか一目瞭然で分かってみるということが一番大事になってきます。そのためにはですね、どこに何があるかというものの置き場所の住所を冷蔵庫にも決めるということなんですね。で、ここの一番のポイントは、えー冷蔵庫の前、正面に立って、そして、見えるということなんです。つまり皆さんがスーパーとか、コンビニに行った時に陳列棚ありますよね。そこの陳列棚の前に立ったら、何があるかすぐ選んで、そして取ることができます。手前側から取っていきますね。ポイントはですね、ちゃんと種類別に分かれているかとか、それから賞味期限順に、縦並べになっているかということなんですね。もしね、同じ種類のものがあったら、賞味期限が、近いものは手前側、そして遠いものは奥ということになります。さらに使う家族の背の高さによって、場所を変えていくということもあります。私たちはよくゾーニングっていう言い方をするんですけれども、昨日はね、早めに食べるというそういう特定の場所、それをゾーニングのお話をしました。今日はですね、人別だったり、種類別だったりのそれぞれの、ゾーン、場所をそこに決めていくっていうことなんですね。小さいお子さんなら、自分で冷蔵庫を開けて取り出しやすいものを下の方に置く。男性の方で背の高い方だったら、上の方がその方の、よく使うもの、例えばビールとかね、はい、そういうものを、上の方に置く。で、真ん中辺は、よく使うもの、よく回っていくもの、回転していくものを置いていくっていうのがとても大事になってきます。そうすると開けた時にどこに何があるかっていうのが分かります。昨日のお話で、早めに食べるラベルを貼りましょうというお話をしましたが、これをラベルをつけておくと、誰が見ても一目瞭然にそれがわかるので、いいかなと思います。私はテプラでつけているんですけれども、テプラがなくてもね、貼って剥がせるシールみたいなのをね、今100均とかで売っていますし、そうでなくてもマスキングテープとかでもいいので、ここの場所は何を置くっていうのをとりあえず仮でいいので作ってみて、それでうまく回っていけるようになったら、ちゃんと、決めていければいいと思います。つまり冷蔵庫を使っている人がみんなどこに何があるかがわかる。そして必ず、そこに戻す。出すだけじゃなくて戻すという行為をしてくれないと、このゾーニングが、崩れてくるんですね。ですからみんなが共通認識として、これはここだよね、ここに置いていいよね、ここに戻すよねというお約束事をね、最初に決めなければいけません。だから最初は仮でいいんです。これでうまくいかなかったら、あれ、もうちょっと別の場所がいいっていうふうに、ね、相談してみることも必要だと思います。みんながうまく冷蔵庫を使えるような、そういうふうなゾーニングが、できれば、
開けた途端にあんまり探さないですぐ物が出せる。そして、すぐ戻せるという仕組みがうまく循環していくことになるんですね。そうすると、冷蔵庫の中もいつも物が溜まりすぎとか、買いすぎとか、賞味期限が切れちゃったとかね、そういうことがなくなります。うちは主人と2人で住んでいるので、私が、お昼とかいない時にはお昼のものここにあるから、ここの中のもの食べてね、みたいな言い方をしていきます。時によってはね、ちゃんとお皿にセッティングしていくっていうこともあるんですよ。お皿ごと、冷蔵庫に入れて、ここはあなたが食べるものが入っていますよゾーンみたいなね。うちはお料理を作るのは私なので、だいたい冷蔵庫管理の、7割ぐらいは私がしています。でも主人も自分の好きなものを買ってきたりとかするので、それは、主人の場所に置いてもらうということをして、お互いにここは共通の場所、ここはあなたの場所みたいになっています。これ人数が多ければ多いほど冷蔵庫に関わってくる、人が多くなるというので、それもみんなで相談しながら決めていったらいいのかなっていうふうに思います。そしてですね、奥までびっしり入れてしまうと、本当は見通しが効かなくなるので、本当に、近々使うものだけを入れられるといいと思います。実は昔は、私が小さかった頃は冷蔵庫なかったんですね。冷えたビールは近所の酒屋さんに走って行って、買いに行くとか、昔そんなキンキンに冷えたビールってなかったかもしれませんね。うちで冷やす場合には、よくね、お風呂にお水を張って、そこに、スイカを浮かべていたりとかね、それから、えっと、きゅうりとかトマトとかね、ナスとかっていうのは、特にトマトとかきゅうりはね、よく、水に張ったたらいの中にね、入れて冷やしていました。そんなに、キンキンに冷やすものはなかった。もちろんその氷とかいうのは氷屋さんに行って買ってくるしかなかったんですよね。それでなんとか回っていた。つまりですね、今みたいに作り置きのものっていうのはほとんどしなかった。はい。作り置き特に夏場はね、食べ物は足が早いので、作り置きっていうのはなかったんですね。で、常に、いろいろなものを買ってきては調理して食べる、調理して食べるっていうことがずっと続いていました。ですから、冷蔵庫がない生活って今ほとんど考えられないと思うんですけれども、冷蔵庫がなくても生活できた時代があったということは、もし何かあった時に冷蔵庫がなくてもうまく回っていけるようなシステムを普段から作っていれば、そんなに冷蔵庫に、頼ることもない。だから牛乳にしてはね、毎朝牛乳屋さんが瓶の牛乳を運んでくれていたりとか、お豆腐も毎日豆腐屋さんが売りに回ってくれたりとかっていう風になっていたんですね。今は牛乳も大きなバッグがあったりとか、お豆腐も、スーパーとかいろいろなところに買いに行くっていうのが当たり前になっています。で、今ね、と、石油が足りない、ナフサが足りないっていう風に、言われて包装のものがいろいろ不足して、それで値上がりっていうことになっていますけれども、実は私が小さかった頃は、えみんな入れ物を持って買いに行っていたんですね。買い物かご、それからお豆腐は、お鍋とか持って行ってましたね。で、そこにお豆腐を入れて、持って帰ってくる。だからそんなに遠いお豆腐屋さんには行けなかったんですよね。はい、鍋を持って電車に乗るわけにもいかないので。はい、それが、ビニール袋ができたりとか、いろいろな包装資材ができることによって、遠くのものを、運ぶことができるようになった。その分コストもかかりますし、包装資材の分もかかります。つまりですね、石油に頼っている部分がどんどん大きくなってきているので、それで、石油が止まっちゃうと本当に困ってしまうっていう現象が今起
こっているんじゃないかなと思います。私たちの今当たり前の生活も、ちょっと、昔は違っていたのかもっていうところにね、気にしてみると、また、私たち本当にこれが必要なのかなとか、これがなかったら生活できないのかなっていうところを、考えてみるチャンスになるのかもしれません。今日は無駄を省くということで、冷蔵庫に住所を決めるお話をしました。はい、コメントいただいています。はい、はい、Facebook から、はい、高木直美さん、おはようございます。おはようございます。見ていただいてありがとうございます。はい、そして、はい、よしさん。はい、吉田誠さん、おはようございます。ピカピカ、いつもピカピカありがとうございます。本当にそうなんですよね。はい。焼酎も瓶も持参していましたよね。そうなんです。今思い出しました。私ね、北海道にお引っ越ししてきて、しばらくの間札幌に住んでいたんですけれども、車があったんですが、札幌のお隣にね、石狩市が石狩、その時石狩町でしたね。石狩町のお隣に熱田村というところがありまして、国道をずっと行きますと、そこにですね、牛乳を、売ってくれる牧場があったんですね。はい。その牧場に行くときに瓶を持参してましたね。はい。ヨッシーさん、焼酎も瓶を持参していましたよね。そうです、そうです。酒屋さんにね、瓶を持ってって焼酎お願いしますって言って入れてもらったりとか、確かしていたと思います。はい。うちはちょっとね、焼酎は飲まなかったんで。でもね、このヨッシーさんのを見て、そうだ、昔牛乳をはい。もらいに行くのに、瓶を持参していたなって、その時にね、ほんとに搾りたての牛乳をあげてもらって、家に帰ってきて、で、沸かして上の方に膜がね、ぷくぷくぷくってできたりとかしてね。はい、美味しかったですね。そういう時代もありました。はい。えっと、徳田淳さん、おはようございます。こちらは台風接近中で、そうですね。昨日は沖縄、そして、はい、奄美、そして今日九州から本州の方にね、向けて台風が来ています。どうぞ気をつけてください。久々のね、大きな台風ですね。はい。はい、ヨッシーさん、無駄を省くピカピカ。そうなんですよ。無駄をどうやったら省けるか、無駄のところにコストをかけないっていうことからね、私たちができる生活防衛があるんじゃないかなって思いました。はい、そして、ちいちゃんの手伝いで買い物に行ってましたよ。なるほどね。それはあると思います。昔ね、よくね、頼まれてね、お買い物に行ったりとかしていました。はい。そして、タチンをもらいました。いや、これは最高ですね。はい。まさかね、焼酎をね、自分で途中で飲むわけにいかないのでね。お立ちもらうのいいと思います。はい、たくさんコメントいただいてありがとうございます。そして、ヨッシーさんとトクチュンさんから、えFacebook の方からリアクションもいただいております。どうもありがとうございます。今日も、聞いていただいて、見ていただいてありがとうございました。はい、では最後にですね、はい。いつ片付けますか？今でしょう。はい、ぜひお片付けやってください。まずは冷蔵庫から。はい、特にね、徳潤さんのところ、これからね、台風がやってくるっていうので、少し買いだめとかしているかもしれませんが、突然ね、電気が切れる場合もありますので、その時のシミュレーションもね、しておくといいと思います。どうもありがとうございました。